君への愛を綴ったポエムを送り続けて15年。返事はまだ来ない、返事はまだ来ない。1年目はがむしゃらだった。毎日毎日欠かさず書いた。必要に切手を舐めた。君に届け僕の心。2年目もがむしゃらだった。家が燃えても気づかぬほど。服が下から燃えていき、気づけば絵にしか残ってない。3年目にはこなれてきた。もはや文学の域に達した。育児の日記で後悔した。マイミクがカンスとした。5年目に雑誌に投稿した。社会問題にまで発展した。ポエム集の出版が決まった。僕はサラリーマンを辞めた。君への愛を綴ったポエムを送り続けて15年。返事はまだ来ない、返事はまだ来ない。5年目にはプロポエマだ。F1 層に特に受けた。だけど僕は一途だから他の子はひじきが生えた台本に見える。6年目に体を壊した。すでにポエムは2000を超えた。折れたことがない骨がない。壊してない内臓がない。7年目に感情した。今日は君を何に例えよう。エクストリームアイロンがけかな。服装内積空間かな。8年目も僕は変わらない。今日は君を何に例えよう。幕下16枚目の全勝優勝かな。アッパがタグタミン状態かな。君への愛を綴ったポエムを送り続けて15年。返事はまだ来ない、返事はまだ来ない。9年目僕は事故に遭った。ひどく頭を打ったらしい。自分の名前も忘れた僕だったが、君が好きなことだけは覚えてた。10年目も11年目も記憶は戻ってこなかった。それでも君が好きだった。ただただ返事が欲しかった。12年目も13年目も記憶は戻ってこなかった。まだまだ君が好きだった。それしか持っていなかった。14年目にもまだ戻らない。毎日が怖くて不安で君を一目見たかった。君に一言言いたかった。15年目に記憶が戻った。全部思い出して泣き出した。僕は思い出してしまった。15年前君が死んだことを。
君への愛を綴ったポエムを重ねていけばいつか届くかな。君の中部屋に毎日放り込んだ。君がもう見えなくたって愛し続けてやるんだ。でもまた会えると思ったよ。君はまたいなくなった。君への愛を綴ったポエムを送り続けて16年。返事はまだ来ない。返事はまだ来ない。